はい、本日はゴーストルールですね。 A メロと A ダッシュ、ここの切り替えの練習をしていきたいと思います。正式にはクラッシュシンバルがあるんですが、クラッシュシンバルをまずは抜いて練習していきます。どういう練習かっていうとこんな形です。まずは足1回の方ですね。1小節だけ叩きます。1、2、3、4、変わります。1、2、3、4、こんな練習です。もう一回いきます。2、3、4で1、2、3、4、連続です。1、2、3、4、もう一回いきます。3、4、1、2、3、4、1、2、3、4、3、4、連続です。1、2、3、4、ラストです。1、2、3、4、ぜひやってみてください。以上です。